あ、ごめん。じゃあちょっと。じゃあ行こうか。風ちょっと強いけど。行こうか。滝に行くぞ今日は。ベル。滝に行こう。左です。ベル、ベルベル。ベルベル。ぐるっと回ってトイレ行くか。ぐるっと。うわ疲れちゃったりして滝行く前に疲れちゃう。メルお待たせ。ベルビビってない？あ、それにビビった。月ができてる。いけない。ベルがいけない。エレベーター。一方通行だって。おお。ベル。え？多分寝てますね。